好きなことで生きていきたい、ね、お金をいっぱい欲しい、自由になりたい、そう思って進んでいく、で人生生きていって、よしこういう新しいことを習慣にしよう、早起きを習慣にしよう、ジャーナリングやろう、ジョギングしようとか、ね、それを習慣にしようってやって、わーってなって、ね、最初の1週間とかガーって上がるかもしれないんだけど、2週間3週間、ね、1ヶ月経つとなかなか本当にやりたいことができてなかった。で結局前の、ね、人生変えようって、ね、よくしようと思った時の前の習慣に戻ってしまうと、そういうことないかな。例えば週末にテレビを見てしまう、夜仕事が終わったら YouTube を見てしまう、ね、あごめん今これ YouTube 見てるねごめんなさい、はい、でもね本当に Netflix をずっと見てしまうとかね、なんかゲームをやり続けて、ゲームやってる時はすごい自由で楽しいんだけど、ゲームとかテレビとかなんかいつものが終わったら、うわちょっとこれってで、なんか罪悪感を感じたり、自分ができないなって感じたりしちゃう。そういうことについてね、ちょっと今日お話しさせていただければと思っているんですよ。でどういうことかっていうと、そのね、まずその本当の自分と恐怖から動く自分っていうのが、二つの自分が存在するっていうのをお理解することが最初の大きい鍵のスタートだと思うんですよね。どういうことかっていうと、いや人生幸せになりたい、自由に働きたい、世の中を良くしたい、ね、愛したい、愛されたい、世界を良くしていくんだっていう、そのすごい立派な、なんか仏様みたいなね、すごい自分がいらっしゃるんですよ。ね、でもう一つ、ね、もう一つちっちゃな自分もいるわけよ、ね、英語で言うとパーソナリティ、パーソナリティ、スモールパーソナリティ、ちっちゃいパーソナリティって呼んでもいいかもしれないよね。でそれは、まあ、例えば電車乗ってて、ぎゅうぎゅう缶詰で満員電車に乗ってると、もうこんな、なんだよこいつ、なん息くせえとか、そう思う自分とか、ね、なんか、ね、上司がね、例えば自分が上司だったら、部下が仕事しないと、なんでこいつ本当に仕事できねえんだって怒っちゃう自分とか、それとか、ね、なんか人と喧嘩したくなっちゃう自分、怒っちゃう自分とか、ね、特に誰かが何か言ってくると、そんなことないよって言ってディフェンシブになる、ディフェンスを取る自分とか、そういう自分が、いろんなちっちゃい自分もいて、この上にそのなんていうのかな、大きい自分、すごい愛がたっぷりの超素晴らしい自分がいるんだよね。でそのちっちゃい自分もいるわけよ。だからこれをまず理解していただく、この可能性もあるかもなっていうことをまず最初に理解していただいて、じゃあ今度何が起こっているかっていうと、例えば僕の場合はね、ネットフリ見てドミノピザを頼むのが大好きなんですよ。だから本当にひどい時は、例えばなんか金曜日の夜家帰って、うわ仕事終わったって言ってね、ドミノデラックスを頼むんですよ。あれ 50% のクーポンとかついてるからね。でそれが入っていって、それを食べて、ミルフィーユのドミノデラックス L サイズ一人でさ、もう本当に10分でわーって食べちゃうわけよ。パーとかなって、でネットフリ見て、で朝起きて、うわーちょっとあれ良くなかったね、本当に俺あやって生きていけない、もっとサラダとか食べないととか思って、で次の日なんかやって、その夜土曜日の夜また同じことやっちゃうのね。で日曜日の夜もまた同じことやっちゃうとか、そういう時も、まあ、あったんですよ。だからこれよく本当に自分でも分かってるんだけど、その僕の場合だったら、このネットフリ見てピザを食べたい自分っていうのがいるんだよね。でこの上の自分もいるんですよ、ね、例えば本当に世の中が良くなってもらいたいって、みんなに自由になってもらって、怖いものがなくなるっていうことを現実にしたいって思っている自分もいるんですよね。で何をすればこのちっちゃいパーソナリティ、怒り恐怖とかがなくなっていくんだろうって、ね、昔僕がやっていたのは、この小さなパーソナリティにもう一つ小さなパーソナリティをつけて、これを先生とか呼んで、クリス、その自分はダメだからこういうふうにやりなさいとか、自分を叱る自分を作ってたのね。ね、例えばね、ただ朝ジョギングするっていう習慣でなんか続かないなって、今特にね4月5月だからね、本当に
ね、1月よしジョギングスタートとか新しい目標スタートとか言って目標がなくなっちゃったできてないっていう人たちにはねちょっとねキュッて刺さるかもしれないんだけど、あ、それできてないから自分がダメなんだって、自分がもっとやらないとダメなんだっていう、そのね、またちっちゃな自分パーソナリティも作られちゃうわけよね。で、このちっちゃいパーソナリティを自分の先生にしちゃうとあんまりいいことが起きてこないと思うんですよ、ね、で何をすればいいのかっていうと、この大きい上の、ね、この大きい自分の愛されている、愛している幸せだ、ね、今世これを学ぶんだっていう、この深い大きい自分の視点からこのパーソナリティを見てあげるのね。それをやっている自分もいるんだって。でそれを気づくだけでいいのよ、気づくだけでいいのよ、ね、まず最初は。なのでそれを気づくことにやってもらいたいんですよ。で今度気づくと、それが今自分の人生が今自分に超必要なことで教えてくれてることなんだっていうのが分かるのね。分かる。で問題っていう感じはね出てくるんですよ。でこの問題っていうのをクリアすることによる、問題から本当に自分のこの魂っていうか自分が学びたいこと、学ぶべきことがあるんだよね。偶然みたいな感じで問題も出てくるでしょう。それを学ぶとその問題をクリアできるから次のレベルに行けるのね。で分かりやすく説明すると、自分の器が大きくなるんですよ、って思うんですよね。でその大きい器を持っている人たちはあんまり怖いとか思ってないよね。ね、器大きい人ってビクビクしてないよね。姿勢もいいし、なんかニコニコしててすっごい優しいよね。で人生を信頼しているよね。人生で問題が出てきたら、これは今私は学べる、なんか深いことがあるんだって言って視点を変えて問題に取り組んでいって、それをクリアしている人たちの器が広いよね。器がちっちゃい人っていうのは足りない、取ってかないで、なくなっちゃう、怖いんだ、危ないんだ、人生は危ないんだっていうことを信じている人たちの器はちっちゃいと思うんですよね。だからこの問題が出てくることによって、例えばこのジョギングが続かないとか、これ何を学ぼうとしているんだろう自分が。でここでちょっとヒントをお伝えしたいんですね。でこれね、その上の自分に聞いてみるっていう技も実はあるんですよね。これ本当にあるのね。まあ、例えばその気軽にOK、これ今わからないんだ、教えてくれませんかみたいな感じで、その中にいる自分に聞いてみるとか、ね、そうすると偶然みたいな感じでいろんなことが分かってくると思う。だから間違いなくあなたを応援したい人はいっぱいいるんですよ、いっぱいいるんですよ。あなたが幸せになることによって、ね、あなたを通して何十人、何百人、何千人、ひょっとしたら何万人の人生がもっと幸せになるんだろう。あなたが成功して、ね、あなたが幸せになって自由になることによって自分の周りの人たちも本当に幸せってくるよね。だからあなたを応援したい人っていっぱいいるんだよね。でそういう人に相談することもできるし、もしそういう人と会えなかったら、その例えば風にお願いするとか、ね、石にお願いするのはあるかもね。日本はそういうの、ね、風の神様とかあるよね、かっこいいよね、石とかにさ、ね、そういうのも水にお願いするとか、ね、nature にお願いするとか、ね、そこのちっちゃい自分だけが全てじゃないんだよ、もっとあるんだよ、ね、そういうところにお願いしていくっていうのもすごいいいと思います。 Alright OK、 なのでポイントはね、でっかい自分もいて、ね、
愛されたい、愛している、愛されている、足りている、大丈夫だっていう自分もどっかにいるわけよ。でこのいや足りないよとか、ね、上司から上司大嫌い、ね、上司にやってやるとか、ね、母さん大嫌いとか、そういうちっちゃい自分もいるわけよな。このちっちゃい自分同士の先生に、そこでまた先生作って、そうやるとちっちゃい自分だからあんまりうまくいかないと思うのね。でこういう時はそれを気づいて、あ、これちっちゃい自分かもなって、ね、で上に持っていくっていうことをやっていくと、不思議ないろんな感じでその怖いことがあんまり怖くなって、感情に変わってきて、いろんなね、前すっげーイラついてることがイラつかないとか、ね、本当にいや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 、僕は本当はドミノピザ食べたくないなって気づいたりとか、ね、ドミノピザ食べる僕が悪いんじゃなくて、いや僕ドミノピザ食べてて幸せじゃないやって、でどうするの、なんかサラダでも食ってみようかとか、サラダを食べる習慣で、うわサラダってこれどのぐらい食べても太んないし、めっちゃうまいし、キウイフルーツとか、いやこれ罪悪感ないドミノピザじゃんみたいなとか、ね、そういうことも起こると思うんだよ。Alright, you guys, I love you so much. If you have any questions, please let me know. Okay? Love you guys. I'll see you next week. ありがとう!